3月の山。日が落ちるとまだ冬の空気。設営も終わって焚き火も落ち着きました。ここからは今日の楽しみ。体を温める鍋を作ります。甘い。甘い。山で食う刺身もうまい。うまいね。最高だな、刺身。うまい。マフリ。すごい火力になっちゃった。ないか。よいしょか。
に入れて、水を入れていきます。そして待つ。そしてうわー、うまそう。ああ、最高。ああ、うまそう。最高だな、これ。よし、いただきましょう。肉。いただきます。最高。やっぱキャンプの鍋はキムチ鍋だね。おかわり。肉、こんな感じ。あー、うまい。
最高だな。うまい。
そう。完璧。完璧だ。そうこれ。では早速。よいしょ。いただきます。キムチ鍋はやっぱ最高だな。全部食べちゃうの。今回も良いキャンプでした。また見に来てください。